ネギ、何やってんの？遅刻するわよ。あんたね、先生が登校拒否してどうするのよ。ほら。朝から二人とも元気やな。そうなるですか。まったくパルは。なんや、ユエもアスナと同じ吸血鬼は噂派か。そうね、噂ならいいわね。皆さん、ネギ先生が困ってらっしゃいますわよ。いい加減な噂話はそのくらいにして、ホームルームに戻りましょう。おはようございます。はい、それじゃあこれからも頑張ってくださいね。
ホームルームを終わります。皆さん、お願いしますね。おしとやかになる練習をされているそうね。何よ、文句でも。え、意義がございますか。とんでもない、むしろ大賛成ですわ。あなたは少しおとなしくした方がよろしくてよ。おしとやかになる、その決意が遅すぎたくらいですわ。言ってくれる、言ってくれますわね。もちろんですわ、ネギ先生のためですもの。私にお任せください、ネギ先生。こういうことなら華道部所属の私の出番ですわ。最初から私を頼ってくださればよかったのに。あなただけは頼りたくありませんでしたわ。それにしてもあなたが急におしとやかになろうとは、どういう心境の変化ですの？あら、心境の変化も何も女性として当然のことでしょ。それはそうですわね。いつまでもお猿さんではね。悪うございましたわね、お猿さんね。まあでもこれでネギ先生の苦労も一つ減りますわ。あら、どういう意味でしょう。お猿さんのお守りをしなくて済むようになるってことですわ。そうなれば先生ももっと自由な時間が持てますわね。あら、それはどうでしょうね。どこかのショタコンに雇われたりしそうですし。面白い冗談ですこと。あら、別にジョークではありませんわ。年端もいかない子供を愛するって不健全だと思いません？子供を愛し守ってあげるのは人類として当然のことですわ。ショタコンの愛し方はそういうのとは違うと思いますけど。ネギ先生を手ごめにしようとするなど、ハレッチの極みですわ。
そうですわね。ネギ先生がそうおっしゃるのであれば、アスナさん、あなたもお花を習った方がよろしくてよ。あら、それはどうしてかしら。華道は優雅さを育みますもの。まあ、あなたみたいな乱暴なお猿さんには無理かもしれませんが。あら、華道って優雅さを育むものだったんですか。私はてっきりショタコンの心でも育むものなのかと。若い花のみずみずしさをめでるのは当然の感覚ですわ。むしろ年下たものを愛する方が一般的ではないと思いますわよ。あら、おじさまの渋みがわからないとは不幸な方ですわね。アスナさん、いいメガネ屋さんをご紹介しましょうか。ありがとうございます。では私はいい病院をご紹介いたしますわ。どうやら私の力を身をもって知りたいようですわね。そう来るのであれば受けて立ちますわよ。やっぱりお猿さんにおしたいかなんて400万年早いですわ。なんですって。ネギ先生の前ですし、勘弁して差し上げますわ。勘弁して差し上げるのはこちらですわ。庶民のあなたにしては上品な言葉遣いも多少は覚えたようね。庶民で悪うございましたわね。やはり私が教えてあげて正解でしたわ。こんな粗暴な人でもそれっぽくなりましたもん。誰が親友ですの？断じて違います。でも言葉遣いだけ矯正しても性格が同じでは無意味ですわ。そこのところよくわきまえておくことね。それでは私は失礼いたします。協力してるんだか馬鹿にしてるんだか。ありがとう。自分でもそう思いますわ。もう大丈夫だと思います。あとはおしとやかな私を高畑先生に見ていただくだけです。
しいですか？いえ、英語ではなくて。いえ、その、勉強のことではなくて。やっぱりいいです。すみませんでした。誰も見てませんわね。アスナさん、私のこと最近太ったとか言ってましたけど、完璧な私が太るはずありませんわ。まったく、ちゃんとした数字を突きつけてやりませんとね。まさか、ありえませんわ。何が悪かったというの？実家に帰った時、フォアグラを食べ過ぎましたか？あのシェフは即刻クビにしなければ。こんなところアスナさんにでも見られたら一生笑いものですわ。そうだ、身体測定の時は服とか脱ぎますわよね。きっとこれは正確な数値じゃありませんわ。まだこんな数値、ありえません、ありえませんわ。こんな醜態がネギ先生にでも知られたら、私は死ぬしかないですわ。いえ、きっと服が湿気を吸って非常に重いんですわ。認めません、こんな数値。まさか。諦めるもんですか。まだ下着か。マギステル
ネギ先生、ご機嫌いかがです？まあ、それは何よりですわ。そうだよね、確かにあのパフェ美味しいよね。マキエ、見てないけど。うちも見てへんよ。お昼食べないって言ってたから、この辺にはいないと思うけど。
マギステル。ねえ、向こうの方が騒がしくない？ネギ先生。いえ、何でもありません。
始めます。終わります。皆さん、お願いしますね。
やあ、アスナ君か。どうしたんだい？いえ、最近成績はどう？ネギ先生を困らせてちゃダメだぞ。困らせるだなんて、そんなことはしてませんわ。まあ、確かに良い成績とは言えませんけど。どうしたの？今日は妙に丁寧な言葉遣いだね。そんなことありませんわ。私、これが普通の話し方ですから。そうなんだ。はい、これからは趣味なども変えていこうかと。そう、何か女らしい趣味を、例えばお花とか。お花？お花はそのダメです。華道は委員長、いえ、幸宏さんがやってますから。一緒にやってもいいんじゃないかな。誰があいつとなん。それもいいね。そうですよね。私、日舞には前々から注目してたんです。日舞の動きは様々なことに応用が効くんですよ。この前テレビでボブルースもそう言ってました。ボブルース？格闘家です。鋼の殺戮マシーンの異名を持つ。川しげりに日舞の動きを応用しているらしくて。強いのかな。異種格闘技戦では最強ってもっぱらの噂なんですよ。 12.11 決戦では相手を開始10秒でノックアウト。でも相手の選手が弱かったわけじゃないですよ。その
選手もカナダでは熊殺しって呼ばれたすごい選手で、といっても本当にクマを殺したわけじゃなく食事でクマ肉を。あ、そのつまり熊肉をどうするのかな。もういいです、ごめんなさい、失礼します。やあネギ先生。アスナ君はよく頑張ってたね。でもネギ先生、僕が彼女に言いたいことわかるよね。迎えに行ってそれを伝えてやってください。それじゃよろしく頼むよ。何しに来たのよ。ほっといて。何よ突然。あんたには関係ないでしょ。ガキンチョが生言ってんじゃないの。もういいわよ。結局委員長の言った通りだわ。私には最初からおしとやかなんて無理だったのよ。高畑先生にふさわしい女性になんて最初から無理だったのよ。ネギ？私のまま？悪かったわね。ネギ。そう、高畑先生。私らしくか、ありがとう、ネギ。じゃなかった、高畑先生だね。高畑先生にありがとうって伝えておいて。じゃあね。
してくれてありがとうな。でも平気やよ。グラウンドに水まきしてて転んでしもただけや。長いホースが見当たらんくてな。ホース探してる時間がなかったんよ。あ、ちゃんとタオルや着替えも持ってきてるし。冷えたことやし、着替えるついでにシャワー浴びよっかな。じゃあちょっとシャワー浴びに行くわ。
ー